剣となれ。生き残れませんか？かの者の剣となれ。敵を撃て！
の剣となれ。かの者の剣となれ。ラングリッサー、ジェシその光。カ、ラングリッサーは私の思いに応えて。そうですか。ジェシカ様。ええ、シン。レディン様。クリス、レディン様。こいつを牢屋に。わかりました。泣いて。涙などもはや捨てた。ラングリッサーが。さらなる力を感じる。私の心を埋めるように、ラングリッサーの輝きを増してあげる。この新たな力は私の覚悟の証です。かつての仲間とも決別し、
バルディアを滅ぼしたレディンは、こんなラングリッサ、ジェシその光、カ、ラングリッサーは私の、そうですか。ジェシカ様。ええ。レディン様、どうしてクリス。私、レディン様、さらばだ。クリス。切ったのですね。涙などもはや捨てた。確かに心に空洞ができたようにも、ラングリッサーが、さらなる力を感じる。そう。だから間違いなどない。私は私の決断を後悔したりはしない。私自身に戻れる話など、そう